성경 말씀 보겠습니다. 聖書の御言葉を読みます。 창세기 3장 1절부터 보겠습니다. 創世記の3章1節から読みます。 창세기 3장 1절 펴주시면 고맙겠습니다. 創世記の3章1節開いてください。 1절부터 7절까지 제가 조금 읽겠습니다. 1節から7節まで少しだけ読みます。 여호와 하나님의 지으신 덜 짐승 중에 뱀이 가장 강교하더라. 뱀이 여자에게 물어가로되 하나님이 참으로 너희들의 동산 모든 나무의 실과를 먹지 말라 하시더냐. さて神である主が作られたあらゆるの獣のうちで蛇が一番狡猾であった。蛇は女に言った。あなた方はそのどの木からも食べてはならないと神は本当に言われたのですか。 여자가 뱀에게 말하되 동산 나무의 실과는 우리가 먹을 수 있으나 女は蛇に言った。私たちはそのにある木の実を食べてよいのです。 동산 중앙에 있는 나무의 실과는 하나님의 말씀에 너희는 먹지도 말고 만지지도 말라 너희가 죽을까 하노라 하셨느니라. しかし園の中央にある木の実について神はあなた方はそれを食べてはならない、それに触れてもいけない、あなた方が死ぬといけないからだと大勢になりました。 뱀이 여자에게 이르되 너희가 결코 죽지 아니하리라. そこで蛇は女に言った。あなた方は決して死にません。 너희가 그것을 먹는 날에는 너희 눈이 밝아 하나님과 같이 되어 선악을 알 줄을 하나님이 아심이니라. あなた方がそれを食べるその時、あなた方の目が開け、あなた方が神のようになり、善悪を知るようになることを神は知っているのです。 여자가 그 나무를 본즉 먹음직도 하고 보암직도 하고 지혜롭게 할 만큼 탐스럽기도 한 나무인지라. 여자가 그 실과를 따먹고 자기와 함께한 남편에게도 주매 그도 먹은지라. そこで女が見るとその木は誠に食べるのによく、目に親しく賢くするというその木はいかにも好ましかった。それで女はその実を取って食べ、一緒にいた夫にも与えたので夫も食べた。 이에 그들의 눈이 밝아 자기들의 몸이 벗은 줄을 알고 무화과나무 잎을 엮어 치마를 하였더라. このようにして二人の目が開かれ、それで彼らは自分たちが裸であることを知った。そこで彼らはイチジクの葉を綴り合わせて自分たちの腰の覆いを作った。 거기까지만 읽겠습니다. 7節まで読みました。 제가 이거 들은 이야기인데 私がこれは聞いた話なんですが、 옛날에 후리디라는 사람이 살았답니다. 以前このフリーディという人が生活していたそうです。 이 사람은 어떤 열쇠라도 열 수 있는 재주가 있어요. この人はどんな鍵でも開けられるスキルがありました。 후리디 직업이 뭐였겠습니까? 皆さん、フリーディの彼の職業が何だったでしょうか。 뭘 했을 것 같습니까? 何をしていたと思いますか。 열쇠 뭐 문 열어주는 사람? 鍵のを開けてくれる人ですか。 제가 이번에 한국에 들어가서 어떤 간판을 보니까 今回韓国に行ったんですが、ある看板を見ました。 간판 이름이 뭐냐면 천국 문을 열어드립니다 돼 있더라. 看板のその名前が天国の扉をお開きいたしますと。 그래 이제 밑에를 간판 밑을 보니까 そして看板の下を見ました。 열쇠 만드는 집이에요. 鍵屋さんだったんですね。 그 모르겠습니다. 우리 형제가 하는 집인지 내가 잘 모르겠는데. 我が教会の兄弟が経営する店かどうか分かりませんが、 간판이 너무 재밌잖아요. 非常に興味深い看板ですよね。 자기 집에 오면 천국 문 열어준다는 거죠. うちに来たら天国の扉を開けると。 여러분도 천국 문 많이 열어주십시오. 皆さんも天国の扉たくさん開けてください。 이 후리디는 어떤 열쇠라도 여는 재주가 있어요. フリーディ、彼はどんな鍵でも開けられるスキルがありました。 그 재주 가지고 뭐 열쇠 만들어주는 역할 안 했을 것 같아요. でその才能で鍵を作るそういう役割はしなかったと思います。 은행 털고 뭐 이런 일을 했겠죠. 銀行の中のお金を盗んだり、そういうことをしたんでしょう。 근데 경찰이 이 사람을 잡았어요. それで検察はその人を捕まえまし 잡아가 た。 이제 유치장에 갖다 넣어놔야 되는데 それで彼を留置場に入れなきゃいけないんですが、
이 사람 어떤 유치장에 이어놔도 문 열고 나와버리니까 彼はどんな留置場に入れても開けて出てしまいますから 아, 이 사람 어디다 갖다 놔야 되지? この人一体どこに閉じ込めておこうか 그러다가 そう考えているうちに 바다 속에 있는 외딴 섬에다가 이 사람만을 위한 감옥을 만들었어요. と海に浮かぶ小さな島にその人だけのための牢屋を作りました 그래 이제 그 사람을 감옥에 넣고 문을 닫았어요. でその人をそこに入れて戸を閉じました 고생 좀 해라이. ちょっと苦労しなさい 그래 이제 경찰이 갔어요. それでこの検察は帰ってきました 후리디가 하는 말이 そしてフリーディが残した言葉は 내가 후리디야. わ내가フリー 내가 후리디야. 私がフリーディだ 이깟 자물통으로 나를 가다둘 수 있을 것 같아. 흠? でこんな箱の中に私を閉じ込めておくことができるとでも思うのかふん 이제 좀 쉬자. 일단 좀 쉬자. ちょっと休も 뭐 언제라도 열 수 있으니까. う自分はいつでも開けられるから 한숨 낮잠을 한숨 푹 잤어요. それで昼寝をしました 아이고 이제 한번 나가볼까. よーしもう出てみようかな 그래 뭐 철사 같은 걸 2개를 끄집으면 되든지 자물통에 딱 넣고 열기 시작한 거예요. でそれで彼がその鉄の何ですか鋼などを取り出してそれでこう開け始めました 보통 2, 3분 하면 자물쇠가 털끄덕하고 열려야 で 되는데 本来2、3分くらいしたらカチャッと開く 아 はず 이놈은 なんですが 자물통이 안 열리는 거예요. 아무리 돌려도. でこの鍵の場合どんなに開けようにも開かないんです 뭐야 이거? なんだこれ 세상에 내가 못 여는 자물쇠가 있어? 何私が開けられない鍵でもあるのか 이거 지금 미치겠네. いやいやおかしいぞこれ 다시 もう一回 안 열리는 거예요. 開きません 5분이 지났어요. 5分が経ちました 안 열려요. 開きません 10분이 지났어요. 10分が経ちました 안 열려요. 開きません 30분이 지났어요. 30分が経ちました 그래도 안 열려요. それでも開きません 1시간이 지났어요. そして1時間が経ちました 땀이 뻘뻘 で 흐르는데 汗だくになりながら 안 열리는 거예요. やっても開かないんです 야 이게 뭐야 이거? なんだこれは 세상에 무슨 이런 일이 있어? こんなことが世の中にあるか 하고 문에 기댔는데 それで扉にこう寄りかかったんですが 그냥 문이 열려버려요. ただ扉が開いてしまいました 왜요? なぜですか、 안 잠가놨어요. ね、鍵をしておかなかったんです 원래 열려 있는 문이었어요. もう本来元から開いていた扉だったん 이 です 사람은 어떤 자물쇠라도 열 수 있는 재주가 で 있으니까 この人はどんな鍵でも開けられる技があったので 아무리 특제 자물쇠를 갖고 와서 잠가놔도 나오니까 どんな特性の鍵をで閉めても彼は開けられました 일부러 외딴 섬에다가 감옥을 만들어 だ 놓고 からわざとこの島に牢屋を作って 그냥 문 닫아 놓고 간 거예요. 타다 안扉- 잠그고. ただ扉は閉めたまま鍵をせずに出たんです 아이고 죽겠네. 뭔 자물쇠가 이렇게 안 열린다냐. ああ一体どういうことだどうしてこんなに開かないんだとそう寄りかかってあれ 열려버렸어요. 開いてしまいました 원래 열려 있는 문이었어요. 元から開いていた鍵だったわけです 아무리 문을 자물쇠를 잘 열어도 どんなによく開けられる人でも 열려 있는 문을 열 수 있는 사람은 없잖아요. すでに開いている扉を開けられる人はいません 맞아요. そうですか 여러분 신앙도 그래요. 皆さん信仰生活もそうです 죄도 罪も 예수님이 이미 이전에 다 씻어놨어요. イエス様がすでに2000年前に洗い流されました 그렇죠? そうですね 씻어난 죄를 씻으려고 하니까 어려워 안 어려워요? 洗い流されたその罪を洗い流そうとするから難しいですかどうですか 너무너무 어렵죠. とっても難しい 그러니까 で 이 す 신앙이라는 건 말이에요. だから信仰とは 어떤 사람은 너무 쉬워요. ある人にとってはとっても簡単です 어떤 사람이 쉽겠어요? どんな人に簡単なんでしょうか 나는 못해. 私はできない 난 하려고 해봤는데 안 돼. 私はしてみようとしたけどできなかった 나는 할 수 없어. 自分はできない 이렇게 자기를 포기한 사람은
쉬워요. そうやって自分を諦めてしまった人には簡単です。 이런 사람은요. そういう人はですね、 가라 하면 그냥 가요. 行けと言えば行きます。 오라 하면 그냥 와요. 来いと言えば来ます。 여러분 신앙의 법칙은 아주 간단해요. 皆さん、信仰の法則はとっても簡単です。 제가 대학 다닐 때私が- 회계학을 공부를 했어요. 大学生だった頃、会計学を勉強しました。 지금도 하면 장부 같은 거 정리 잘할 수 있을 것 같아요. 今も帳簿などよく整理できると思います。 근데 이제 1학년 때 1年生の時に 경제학을 배웠거든요. 経済学を学びました。 경제학의 가장 기본되는 이론이 뭐냐 하면 経済学の一番基本となっている理論が何かと言いますと、 내가 이제 설교하기 전에 가르쳐줘서 아마 통역 잘할 거예요. 私が説教する前に彼に教えたのでよくできると思います。通訳 한계 효용 체감의 법칙이라는 게 있어요. の限界効用低減の原則というものがあります。 잘하잖아요. 내가 안 가르쳤으면 못할 건데. 私が教えなかったら彼も分からなかったはずです。 이게 이제 어떤 거냐면 어려운 거 아니에요. 참 간단한 건데. ね、これは難しいものではありません。教えればとても簡単ですが 여러분 숟가락을 들어서 밥을 먹잖아요. 皆さんスプーンを手に取ってご飯を食べます。 첫 숟가락이 제일 맛있어요. 最初の一口が一番美味しいです。 두 번째 숟가락은요. 二口目はどうですか？ 첫 번째 숟가락보다 맛이 조금 덜해요. 最初の一口目よりも少し味が落ちます。 세 번째 숟가락을 보면 맛이 좀 더 없어요. そして三口目はもう少し味が落ちます。 배가 불러오면 お腹がいっぱいになってきたら 맛이 없어요. 美味しくなくなります。 이게 한계 효용 체감의 こ 법칙. れが限界効用低減の原則です。 이게 뭐냐면 모든 경제학의 바탕이에요. これがすべての経済学のベースです。 일본은 내가 이번에 와서는 아직 그 국수집에 안 가봤는데 と今回まだ日本に 라면집. 日本に来てラーメン屋に行けていないんで 이거 すが、 라면 유명하잖아요, 그죠? 日本はラーメンが有名ですよね。 한 번은 어떤 라면집에 갔는데 라면을 막 큰 거를 이만큼을 담아주더라고. ある日あるラーメン屋さんに行ったら大きなこれくらいの器にラーメンを提供してくれました。 근데 먹어보니까 맛이 있더라. いざ食べてみると美味しいんです。 그래 내가 뭐라 했 속으로 뭐라 했냐 하면 それで私が心の内で言いました。 이게 장사 잘 못한다. ああ、これ商売下手だな。 이래 많이 주면 안 되는데. こんなにたくさんあげちゃダメなのに。 많이 주고요. 배 이빨 불어 일어났을 때는 별로 맛이 없어요. もうたくさん食べていっぱいになって立ち上がる頃にあまり美味しいと感じていません。 모르겠습니다. 일본에서 이게 통할란가 잘 모르겠는데 でもこれが日本で通用するかどうか分かりませんが、 진짜 맛있는 음식집은요 本当に美味しい食品店は 가격이 엄청 비싸요. もう値段が非常に高いです。 음식을 조금만 줘요. そして食べ物もほんの少し提供します。 왜 그런지 알아요? どうしてか知ってますか？ 맛있다. あ、美味しい。 근데 이제 너무 비싸서 잘 못 먹겠네. 다음에 또 와야겠다. でも高すぎて食べられない。また次回来よう。 맞죠? そうですよね。 인류 호텔 같은 데 가면요. 큰 장바 음식 요만큼 담아줘요. 一流のホテルに行くと大きな皿に食べ物はこれっぽっちです。 한 개 딱 집어먹으면 없어요. 一個つまんで食べるともうないです。 맛있다. 좀 더 먹고 싶은데. あ、美味しい美味しい。もっと食べたいんだけどな。 그다음에 또 다른 것들 큰 자리에 또 조금 담아가나. また他の料理も大きな皿に小さなものが乗っかってきます。 그럼 장사 잘 돼요. でそこは商売がよくできる 나 んです。 책임 안 집니다. でも皆さんこれ私責任取らないです。 일본에서 이게 통하는지 안 통하는지 잘 모르니까 これが果たして日本で通用するかどうかは確認していません。 신앙의 법칙도 아주 간단해요. 信仰の法則も非常に簡単です。 간혹 형제 자매들이 잘못 착각하는 게 있는데 時々兄弟姉妹たちが勘違いしている場合がありますが、 내가 믿음으로 살지 못하는 이유가 自分が信仰で生きられない理由が 말씀을 잘 몰라서 그래. 御言葉をよく知らないからだ。 내가 뭘 못 깨달아서 그래. 自分が何かよく悟っていれないからだ。 요래 생각하는 형제 자매들이 많더라고요. このように考えている兄弟姉妹がかなりいます。 나는 왜 내 삶 속에 하나님이 일을 안 하지? どうして自分は生活の中で神様が働かれないか 나 な。 연보도 많이 하는데 私は献金も結構してるけど 내가 ね。 교회 일에 마음 써서 함께 하는데 教会のことも一緒に心を使ってやっているけど 나 ね。 기도도 많이 하는 것 お 같은데 祈りもたくさんしているんだけどね。 왜 하나님이 내 삶 속에 일을 안 하시지? どうして神様は私の中で働かれないのかな。 아, 내가 뭘 좀 몰라서 그런
그런 모양이다. あ、そうだ、自分が何か分かっていないからなんだ。 내가 뭘 못 깨달아서 그런 모양이다. 自分が何かを悟れていないからなんだ。 저는요, 私は 박 목사님 개인 교제하는 게 그렇게 궁금했어요. パク先生の個人交わりがすごく気になったんです。 왜냐면 딴 사람하고 교제해도 안 되던 사람이 박옥수 목사님하고 교제하고 나면은 탁 바뀌어가고 나오거든. なぜなら他の人と交わりしてできなかった人がパク先生と交わりして出てくる頃には変わっているんです。 그래요, 그래요. 皆さんそうじゃないですか？ 그래요. そうではありませんか？ 그렇죠, 그죠? 皆さんそうですよね。 나도 그게 너무 신기한 거예요. 私もそれがすごく不思議だったんですよ。 내가 박 목사님 저 비법을 좀 배워야 돼. よし、私もパク先生の秘法を学ぼう。 목사님이 설교할 때 말고 개인 교제할 때 무슨 비법이 있는가 봐. 先生が説教するときではない個人交わりの時の何か秘密の方法があるんだ。 근데 목사님 개인 교제할 때 내가 들을 수 있는 기회가 별로 없는 거예요. でも先生の個人交わりを私が聞けるチャンスがあまりないんですね。 어제 캄보디아 오셨는데 そして先生がカンボジアにいらっしゃ 내가 いまし 통역을 た。 하잖아요. 私が通訳だったので、 됐다. よし。 그래가 목사님 교제하는 걸 내가 통역하면서 봤어요. で先生の交わりを通訳の私が隣で見ていました。 비법이 없더라고. 秘法がないんです。 내가 하는 이야기 목사님 그대로 하시더라고. 私がしていることを先生も同じように話します。 뭐 그럴 수밖에 없는 내가 목사님께 다 배운 거니까. でそうならざるを得ないのも私が先生から全て学びましたから。 여러분 신앙이 안 되는 형제자에 간혹 이런 생각을 해요. 信仰生活がよくできない兄弟姉妹たちの中で時々このようなことを考え 내가 ます。 좀 말씀을 못 깨달아서 그런 모양이다. これは自分が御言葉をちゃんと悟れていないからのようだ。 그거 아니에요. そうではありません。 아시겠어요? わかりますか？ 아시겠어요? わかりましたか？ 신앙의 법칙은 뭐냐 하면요. 信仰の法則は 내 생각 부인하고 私の考えを否認して 내 옳은 생각 부인하고 自分の正しい思い否認して 말씀 따라서 발을 내딛는 거예요. 御言葉に従って足を踏み出すこ 이게 とです。 전부 다예요. これが全てです。 근데 이제 참 재밌는 게 뭐냐 しかし 하면 非常に興味深いところがあります。 여러분도 다 알아요. 皆さんも全部分かっています。 저도 알아요. 私も分かっています。 그런데 しかし 실제 삶을 그래 안 살아요. 実際の生活はそのようにいきません。 실제로 삶을 살 때는 내가 판단하고 내가 결정해서 살지. 実生活の中では自分が判断して自分が決定していきます。 말씀을 믿고 그대로 믿고 나가지는 않는 거예요. 御言葉をそのまんま信じて進むことはしません。 자, 내가 여러분께 확실하게 이야기할 수 있는 건 뭐냐 하면 私が皆さんに確かに言えることは何かと言いますと、 여러분이 여러분의 생각 옳은 생각을 내려놓고 皆さんが皆さんの思い、正しい思いを下ろして 말도 안 되고 내가 이것 따라가면 망할 것 같이 보이는 말씀을 따라서 발을 내디디면 とんでもない、これについていけば滅びるであろうその御言葉に足を踏み出してついていったとき、 하나님 일을 해요. 神様が働かれます。 제가 올해 그러니까 작년이죠. 작년 이제 월드 캠프에 들어가서 목사님 말씀을 듣다가 昨年のワールドキャンプで牧師先生の御言葉を聞いていました。 내가 진짜 잘못했다 이 아. 마음이 드는 거예요. 自分が本当に間違っていたなと痛感しました。 작년 3월 경인가에 목사님이 이번 7월 달에 월드 캠프 한국에서 한다고 하셨어요. 昨年の3月あたりに先生が今年の7月にワールドキャンプを行うという話を先生が言いました。 제가 그 말씀 들었어요. その話を私も聞きました。 자, 내가 목사님 7월 달에 캠프 하신다 하네. 先生が7月にワールドキャンプされるそうなんだな。 그럼 내가 어떻게 해야 됩니까? それでは私はどうすべきですか？ 우리는 벨티 학생들이 1년에 보통 한 100여 명 참석하거든요. 私たちはこのベルティの大学の学生が1年に100数人参加するんですが、 어이 지우야 이리 와봐. 박 목사 이리 와봐. おいパク牧師、パクチュウこっち来てみなさい。 목사님 7월 달에 캠프 하신다 했잖아. 先生が7月にキャンプあるっていう 자네 話だ 빨리 よね。 벨티 가서 학생들 비자 만들고 항공권 예매하라 해. あなたは急いで大学に行って学生たちのパスポートも作って、そして航空券買いなさいと指示し 이래 な 해야 さ 하잖아요. 그죠? い。こうすべきですね。 안 했어요. 私はしません 왜냐면 でした。 그때
코로나가 너무 심했거든요. なぜならその時コロナがとてもひどかったんです。 한국 들어가는 비행기 편도 없었거든요. 韓国に入る飛行機便もありませんでした。 되겠나? いやできるかな。 목사님 저래 말씀하셔도 올해 힘들 텐데. 先生今年はそう言ったら大変なのにな。 내가 그렇게 생각 준비를 전혀 안 했어요. そう思って全く準備しませんでした。 그러니까 VIP 초청도 안 했고요. だから VIP の招待もしませんで 그냥 したし、 날짜 임박해가지고 우리 부부하고 이제 아이들만 데리고 손자들 데리고 월드캠프 참석을 했어요. それで結果こう直前になって私たち夫婦と子供たちのチケットを買って入りました。 그때 이제 사역자 모임을 갔는데 それで教育者の集いがありました。 목사님이 뭐라고 말씀을 전하시느냐 하면 先生は何と御言葉を伝えたのか。 하나님이 돕지 않을 것 같을 때 발을 내디뎌라 하더라고. 神様が助けてくださらなさ助けてくれなさそうな時に足を踏み出しなさいと。 여러분도 그럴 때 있죠. 皆さんもそういう時ありますよね。 하나님이 안 도우실 것 같이 느낄 때가 있잖아요. 그죠? 神様が助けてくれなさそうに感じる時ありますよね。 그때 발을 내디디라 하시더라고. その時足を踏み出しなさいと。 목사님은 저런 마음으로 평생을 사셨구나. 先生はああいう心で生涯生きてこられたんだな。 이번에도 정말 월드캠프 못할 것 같은데 今年もワールドキャンプ本当にできそうにないんですが、 2년 동안 월드캠프 못했잖아요. それで2年ワールドキャンプを行いませ 지금도 んでした。 못할 것 같은데 そして今もできそうにないけど、 목사님은 안 될 것 같은 그때 발을 내디디셨더라. 先生はできそうにないその時に足を踏み出されました。 여러분 착각하지 마세요. 皆さん勘違いしないでください。 제가 지난 시간 이야기했죠. 私が前回の時間話をしました。 박옥수 목사님 우리와 다른 특별한 분 아니에요. パコク先生は私たちと異なる特別な方ではありません。 아브라함 アブラハム、 그분은 우리와 다른 특별한 믿음을 가진 사람이 아니에요. その方は私たちと異なる特別な信仰を持った 똑같이 方ではありません。 연약하고 허물이 많아요. 同じ軟弱で咎の多い方です。 근데 그분들은 안 될 것 같은데 주님이 안 도우면 내가 망한다. でもその方たちはできそうにないけど、主が助けてくださらなければ滅びる。 형편이 크냐 주님이 크냐. 状況が大きいか、主が大きいか。 목사님은 지금도 그렇게 사시더라고요. 先生は未だにそう生活されています。 하나님 이번에 월드캠프 한다고 선포했습니다. 神様今年ワールドキャンプすると私はもう宣言し 주님 ました。 안 主 도우시면 우리 が 망합니다. 助けてくださらなければもう滅び 우리 ますよ。 준비하겠습니다. 私たちはことを進めます 하나님 よ。 당신 복음 전하기 主は 원하시잖아요. 福音を伝えることを願っていらっしゃいますね。 나는 저런 마음 못 가졌어. 私はあのような心を持てなかったんです。 하나님, 神様、 나 진짜 잘못했습니다. 私は本当に間違っていました。 벨티에서 학생들이 오든 못 오든지 간에 ベルティで学生たちが参加できるもできないも、 우리 7월달에 캠프 합니다. 준비합시다. 7月にキャンプありますよ。準備しましょ 목사님 캠프 하신다고 う。 했습니다. 先生がキャンプを行うと言いました。 난 왜 이렇게 못 사냐? なぜそのように生きられない？ 크게 내가 나를 돌아보게 되더라고요. それで私全体を振り返ることができま 여러분 した。 신앙은 아주 간단합니다. 皆さん信仰生活は至って簡単です。 일본 사람이든 캄보디아 사람이든 한국 사람이든지 간에 日本人であれ、カンボジア人であれ、韓国人 물론 であれ、 문화가 다르고 생각이 다 다르죠. もちろん文化も考えもみんな異な 저도 りま 제가 す。 캄보디아 가서 느끼는 게 캄보디아 사람 내하고 생각이 너무 다르더라고요. 私もカンボジアに行って感じることは、彼らは私と考えとかなり異 모든 なる 게 部分が多い 달라요. です。すべてのことにおいて。 일본도 집을 지을 때 남양집 지어야 되죠. 皆さん、日本でも남쪽을 향한 집. 日本でも家を建てるときに南の方向に向けて家を建てますね。 맞죠? そうですね。 그래 겨울에 따뜻하죠, 그죠? それで冬に暖かいですよね。 캄보디아는 안 그래요. でカンボジアはそうではありません。 캄보디아는 동쪽 집을 지어야 돼요. カンボジアは東側に向けて家を建てます。 왜냐하면요, 나사라. 일본과 한국은 북해기선 위쪽에 있고 なぜなら日本と韓国は上側にあって、 캄보디아 요 안에 있거든. そしてカンボジアはその中にあります。 남양집 의미가 없어요. だから南側方向の家意味はありません。 더울 때는 해가 동쪽에서 요래 요래지고요. 暑い時は東からこうやって沈みます。 지금은 해가 요래 떠서 요래 져요. そして今は東がこの方向からこ 그리고 の方向です。 편서풍이 불기 때문에 偏西風が吹いてますか 비가 올 ら、 때 계속
거의 서쪽에서 와요. 雨が降る時もその雨はずっと東から吹くんですね。 여러분 서콜 비 세게 올 때는요. 皆さん西側から雨が強く吹きますと 비가요 수평으로 이래 날라와요. 雨が水平方向に降ってきます。 아무리 창문 세게 닫아놔도 물섬에 들어와요. どんなに窓を強く閉めていても水が入り込んできます。 그렇게 잘 모르죠, 여러분. 皆さんそういうの知らないですよね。 난 여기 오니까 너무 신기해요. 私はここ来たらすごく不思議なんです。 차 타고 오는데 보니까 지붕에 눈이 왔다가 이게 녹아갖고 이만큼 내려오다가 이렇게 다 걸려 있더라고. 車で見ました。上に降った屋根に降った雪がこう滑り落ちて、そして下に下がって、そして途中で止まってるんですね。 야, 좀 신기하다요. あれ不思議だね。 저거 지나가다가 녹아가 떨어지면 골로가겠네. あれもし通りがかりでそれが本当落ちてきたらもう死ぬんじゃないかなと思いました。 맞죠? そうですよね。 그런 거 있습니까? そういう場合あり 안 ます。 떨어집니까? 落ちないですか？ 내가 보기 그렇더라고요. なんか落ちそうだなと思ったんですよ。 달라도요, 너무 달라요. 異なると言っても異なる 생각도 다르고 문화도 다르고 考えも文化も異なれて全然違い 그런데 ます。しかし 신앙의 법칙은 똑같아요. 信仰の法則は一緒です。 내 옳은 생각 주장하면 신앙 못해요. 自分の正しい考え主張すれば信仰生活できません。 아멘 해봐요. アーメンと言ってみてください。 나 진리 이야기하잖아요. 私今真理を話していますね。 그죠? そうですね。 내 생각 부인하고 自分の思いを否認して 말씀 따라 발을 내딛는 거예요. 御言葉に従って足を踏み出します。 제가 감히 이야기하는데 私が恐れ多い言葉でありますが、 여러분 지금 믿음 없어도 돼요. 皆さん今信仰なくても大丈夫で 하나님이 す。 일하시겠다 믿음 없어도 돼요. 神が働くという信仰がなくても構いません。 그러나 말씀 따라 한번 발을 내디뎌 보라는 겁니다. しかし御言葉に従って足を踏み出してみてください。 그러면 하나님 일해요. すると神様は働きます。 한 번, 두 번 경험하고 나면 1回2回経験すれば、 일하면 되겠네. ああこうすればできるんだな。 말씀 따라 나가니까 하나님 도와주시네 뭐. 御言葉に従って出ると神様は助けてくだ 이 さるん 마음이 だ 들게 ね。 된다니까요. そのような心がします。 이해갑니까? 理解できますか？ 제가 지금 12시까지 마쳐야 돼요. 私12時まで終えなきゃいけないんですが、 왜냐하면 12시에 밥 먹고 지금 관광 가야 되니까. 今12時にご飯食べて観光に皆さん行きますよね。 이거 오늘 12시 넘겼다 하면 오늘 완전 강사 인기도 확 떨어지니까. 12時もし超えてしまったら講師の人気度がぐっとどんと下がってしまいます。 저녁에 조금 더 해도 뭐 그런가 보다 ま 넘어가겠지만. あ夜はちょっと長くてもまあそうなのかなと思うかもしれません 오늘 が、 아마 12시 넘어 아이고 하목사 또 한다 하고 막 그러거든. そして12時過ぎたらまたハー牧師でしゃばってるとそういうかもしれません。 12시에 무조건 딱 맞출 거예요. もう12時にはとにかく終わらせますから、 12시 딱 되면 바로 식사하세요. 12時になったらすぐ食事をしま 자, してくだ 제가 さ 이제 い。 오늘 창세기 3장 말씀을 읽었는데 今日は創世記の3章の御言葉を読みました。 사단이 우리 속에 어떻게 일을 하느냐. サタンが私たちの中でどのように働くの 이 か、 부분을 좀 이야기 내가 하고 싶어요. この部分を話したいです。 자, 이런 보세요. 皆さんよく聞いてください。 1절에 一節、 하나님이 만드신 들 중에 뱀이 가장 강교했죠. 神である主が作られたあらゆる野の獣のうちで蛇が一番狡猾だったとは言います。 그렇죠 そうですね。 하와에게 물었어요. エヴァに聞きました。 하와야, エヴァよ。あ、エヴァ。 하와야. エヴァよ。 달콤한 목소리로 이야기했을 거예요. 甘い声でささやいたはずです。 하나님이 참으로 동산 모든 나무의 실과를 먹지 말라 하시더냐. 神様が本当に園にあるどんな木からも食べてはならないとそう話したの？ 자, 이렇게 시작이 해요. このように始まります。 여러분 한번 생각해봐요. 皆さん考えてみてください。 이 당시에 当時 아담과 하와가 먹는 식물이 뭐예요? アダムとエヴァが食べていた食物は何でしょうか？ 과일이에요. 果物です。 그죠? そうですね。 동산에 있는 과일이에요. 園にあった果物です。 창세기 2장하고 3장하고 얼마나 떨어져 있는 이야기인지 모르겠지만 創世記2章と3章どれくらいその差が開いてたか分かりませ 다시 ん 말하면 が、 하나님 아담과 하와를 만드시고 난 다음에 つまり神様がアダムとエヴァを作られた後、 창세기 3장의 뱀이 하와를 시험할 때까지 얼마나 많은 시간이 흘러갔는지는 모르지만 創世記3章で蛇がエヴァを試みるその瞬間までどれくらいの時間があったか分かりませんが、 저 아담과 하와가 지금 동산에 있는 과일을 먹고 살고 있단 말이에요. アダムとエヴァは園にあった果
物を食べながら生きていました。 그렇죠? そうですね。 그때는 육고기 아직 안 먹었잖아요. で当時はまだ肉食ではなかったはずです。 그렇죠? そうですね。 과일 먹고 살고 있었단 말이에요. 果物を摂取して生きていました。 그런데 뱀이 하와에게 で 묻기를 その時蛇がエヴァに聞きました。 하나님이 참으로 너희들의 동산 모든 나무의 실과를 먹지 말라 하시더냐? 神様が本当にそのにあるどんな木からも食べてはならないと言いましたか？ 여러분 같으면 뭐라고 대답해야 돼요? 皆さんだったらどう答えるべきですか？ 이게 말도 안 되는 질문이잖아요. これは本当におかしな質問ですよね。 그래요, 안 그래요? そうではないですか？ 좀 전에 과일 먹었는데 つい先ほどまで果物を食べていました。 동산 모든 나무의 실과 하나님 먹지 말라고 하셨냐? でも神が本当にそのどんな木からも食べてはならないと話したの？ 나 같으면 私なら 지랄하네. 何ふざけたこと言ってんだ 그죠? ですね。 대답 안 해야 돼요. もう 그죠? 私なら答えません。 그러면요 마귀가 더 일을 못해요. でその場合悪魔はもうそれ以上働けません。 근데 이걸 자세히 분석을 해보면 しかし皆さんこれを詳しく分析してみたら 참으로 本当に 에? 맞아. ね 예. 참으로 일본말로 쓴 게 참으로 돼 日 있습니까? 本語聖書の中で本当にと書かれてますか？ 캄보디아에서는 그래 돼 있어요. カンボジアの聖書ではこう書かれてます。 맨더 面倒。 이게 이제 막 붙어요. 이게 무슨 말이냐면 これはどういうことかと言いますと 보세요. 이게 이제 무슨 말이냐 하면 これはどういうことでしょうか？ 하나님이 이렇게 말씀하신 거 맞아. 神様がこう言われたので合ってる？ 그렇게 말 안 했을 수도 있잖아. そう言ってなかったかもしれないでしょ。 여러분 잘 보세요. 皆さんよく見てください。 하나님이 아담에게 神様がアダムに 선악을 알게 하는 나무의 실과를 먹지 말라고 했습니다. 善と悪を知る木の実を取って食べてはならないと言われました。 여러분 성경은 말이에요. 皆さん聖書はですね、 저는요 私は 요즘 좀 성경을 자세하게 봐요. 最近は聖書を本当に詳しく読みます。 저는 뭐 지금 성경을 얼마나 빨리 읽느냐 이걸 내가 이제 생각하는 게 아니고 私は今聖書をどれだけ早く読むかそれを考えないで 자세히 봐요. 詳しく読みます。 그리고 이제 한국어 성경은 단어가 애매한 단어들이 좀 많아요. そして韓国の聖書は表現が曖昧な部分が多いです。 번역한 지가 오래돼 가지고 翻訳されてからもう長 요즘 く 안 て 쓰는 단어들이 많아요. 最近は使われていない単語が多 내가 く使われてい 대충 ます。 뜻을 알아요. 適当に漢文 근데 でわかります 대충 が 알고 넘어가는 게 내가 많더라고요. でも適当にただ知っていると思って読み過ご 그런 してい 걸 る部分 사전 が多いんです 찾아가 단어 뜻까지 정확하게 살펴봐요. そういう部分は聖書を開いてその単語の意味まで 자, 探 여기 します。 성경을 보면 ここ聖書で 2장을 읽어보면 2章を読んでみたら 하나님이 아담을 만드시고 神様がアダムを作られて 아담에게 선악을 알게 하는 나무의 실과를 먹지 말라. アダムに善と悪を知る木の実を食べてはならない。 네가 먹는 날에는 정령 죽으리라. それを食べると必ず死ぬ 이렇게 말씀하셨어요. と言われました。 그리고 그 뒤에 계속 읽어보면은 하나님의 아담을 깊이 잠들게 하시고 でそれから読み進めてみれば神様がアダムを深く眠らせ 아담의 갈비뼈로 여자를 만들었다고 되어 있어요. アダムのあばら骨で女を作ったと言われました。合ってますか？ 맞아요? 合ってますか？ 맞아요? 合ってますか？ 자, 그러면 それでは 하와는 하나님의 말씀을 듣는데 ではエヴァの場合神の御言葉を聞きますが 아담을 통해서 들었다 이 말입니다. アダムを通して聞きました。 맞아요? 合ってますか？ 하와를 만들기 전에 하나님이 아담에게 말씀하셨기 때문에 のエヴァを作られる前に神様がアダムに言われたことですから 하와는 아담을 통해서 하나님이 하신 말씀을 들었어요. エヴァはアダムを通して神様がおっしゃった言葉を聞きました。 자, 그럼 조금 생각해 보세요. もう少し考えてみてください。 아담이 볼 때 이건 너무 중요한 이야기인 거예요. アダムからしてみればこれはとっても大 왜냐하면 事な話です 죽느냐 よ。 사느냐의 なぜ 문제니까 ならこれは生死がかかった問題で 아담이 すから 하와를 불러 이야기를 해요. 여보 내 말 들어봐. アダムがエヴァを呼んでました。あなた言うこと聞いてみて。 저 나무 있지 선악을 알게 한 나무. 向こうにある善悪を知る木の実あるよね。 동산 중앙에 있는 나무 보이지? 中央にある木見えるでしょ。 이쪽에 向 있는 게 생명나무야. こうに見えるのが命の木だ 이쪽에 よ。 있는 게 선악을 알게 하는 そして向 나무거든. こうにあるのが善悪を知る木だよ。 근데
저 선악을 알게 하는 나무는 あ 말이야. の善悪を知る木はね、 하나님이 먹지 말라고 했어. 神様が食べるなとおっしゃったんだ。 먹는 날에는 반드시 죽는다고 했어. 食べれば必ず死ぬとおっしゃった。 알았어? わかった？ 하와가 며칠 뒤에 아담을 또 불렀어요. そして数日後、アダムがまたエヴァを呼びま 아담이 した 하와를 불렀어요. アダムがエヴァを呼びました。 하와, エヴァ、 내가 어제 했던 말 기억해? 昨日私が話したことを覚えてる？ 나 알고 있어. ああ、知ってるよ。 저 나무 저거 먹지 말라는 거 아니야? あの木食べるなってことでしょ？ 알았어, 알고 있어. 分かってるよ。 하와 내 말 잘 들어. 다시 내가 이야기할게. エヴァよく言うことを聞いてもう一回話すから。 저 나무가 선악을 알게 하는 나무인데 あの木が善悪を知る木なんだけど、 하나님이 저 나무는 절대로 먹으면 안 된다고 했어. 神様のあの木は絶対に食べてはならな 먹는 いとおっしゃっ 날에는 た。 반드시 죽는다고 했어. 食べれば必ず死ぬとおっしゃった。 알았다니까. 그래, 나 다 알고 ああ、もう 있다고. 分かってるよ、分かってるってば。 이해가요? 理解できます 제가 か？ 내가 왜 이야기를 하느냐 하면 私がこの話をする理由は、 여러분 중에도 그런 사람 있어요. 皆さんの中にもそういう人がいます。 아이고 목사님은 똑같은 이야기 계속해. ああ、先生いつも同じ話ばっかり。 사실 저도요 그 마음 여러 번 가졌다. 実際私もその心をたくさん持ったことあるんです。 아이고 박 목사님은 똑같은 이야기 맨날 하시오. パク先生もいつも同じ話。 오늘도 요한복음 5장. 今日もヨハネの福音書5章。 몇 주 전에도 요한복음 5장. 数週間前のヨハネの福音書5章。 오늘은 뭐 열왕기상 7장. 今日は第一列王記7章。 운동이 이야기네. さらさら話。 그래요. そう思いませんか？ 아마 나와 비슷한 생각하는 거 お 많을 そらく 거예요. 私と似たことを思っている方多いと思いますよ。 우리는요 캄보디아 주일 오전에 내가 말씀 전해요. カンボジアでは日曜日の午前御言葉を私が伝えます。 주일 저녁은 주일 오전에 하신 박 목사님 말씀을 통역으로 들어요. そして日曜日の夜は午前パク先生が伝えた御言葉を聞きます。 그 수요일하루 이제 박지우 목사가 말씀 전하고 で水曜日はパクチュー牧師が御言葉を伝えて、 우리 목사님 말씀 엄청 많이 들어요. そして我が先生の御言葉をたくさん聞きます。 팬데믹 기간에 내가 이런 마음이 드는 거예요. パンデミックの間、このようなことを思いました。 어차피 형제자매 예배당에 못 오고 줌으로 말씀 들어야 하는데 同性兄弟姉妹たちは礼拝堂に来れない、ズームで御言葉を聞かなきゃいけないけど、 양 줌으로 말씀 듣는 거 내 말씀 말고 목사님 말씀 듣게 하면 좋겠다. どうせズームで御言葉を聞くんだから私の話ではなくて僕パク先生の御言葉を聞かせた方がいいな。 한국하고 캄보디아하고 시간이 2시간이에요. 韓国とカンボジアの時差は2時間です。 한국 10시면은 캄보디아 8시거든. 韓国が10時ならカンボジアは8時です。 어차피 뭐 오토바이 타고 버스 차 타고 교회 오는 거 아니니까. でどうせオートバイに乗ってそのバスやこの交通機関を使うわけではないから、 예배 시간 2시간 땡기자. 礼拝の時間2時間早めよ 오전 예배 아침 8시부터 う。午前の礼拝朝8時から 줌으로 ズームで 말씀 많이 들었어요. 御言葉たくさん聞きました。 죄송합니다. 저도 여러 번 듣다 보니까 申し訳ありません。私も何度も聞いているうちに 목사님 본문 말씀 읽으면 다 알았다. 先生の本部の御言葉を聞くだけでああ分かった。 그렇죠. そうですね。 그렇죠. 皆さんはそうですか？ 그때 내 마음에 어떤 현상이 일어나느냐 하면 その時心の中で起こる現象が 대충 들어요. 適当に聞きます。 그렇죠. そうですね。 내가 생각을 해봤어요. 考えてみました。 하나님이 참으로 너희들의 동산 모든 나무의 실과를 먹지 말라 하시더냐? 神がそのどんな木からも食べてはならないと本当に言われたのですか？ 여자가 뱀에게 말하되 そして女は蛇に言った。 동산 나무의 실과를 우리가 먹을 수 있으나 私たちはそのにある木の実を食べて良いのです。 동산 중앙에 있는 나무는 しかしその中央にある木の実について 하나님의 말씀에 神は 먹지도 말고 만지지도 말라 하였느니라. あなた方はそれを食べてはならない、それに触れてもいけないと仰せになりまし 너희가 た。 죽을까 하노라. あなた方が死ぬ 자, といけな 이건 いか 이제 ら。 중요한 거면 하와가 하나님의 말씀을 이렇게 알고 있다는 거예요. 大事なのはエヴァは神の御言葉をこの程度で知っていま 자, した。 하나님은 뭐라고 하셨습니까? 神様は何と言われましたか？ 선악을 알게 하는 나무 실과는 먹지 말라. 善と悪を知る木の実を食べてはならない。 동산 중앙에 있는 나무가 아니에요. その中央にある木ではありません。 동산 중앙에 나무가 두 가지예요. でその中央には2種類があります。 하나는
먹으면 죽는 선악을 알게 하는 나무고 一つは死ねば死ぬ、食べれば死ぬ善 하나는 悪を知る木 먹으면 の実で、 생명을 얻는 もう 생명나무예요. 一つは食べれば命を得る命 그러니까 の木 이 です。 생명나무는 반드시 먹어야 되는 나무고 命の木は必ず食べなきゃいけない木であり、 선악을 알게 하는 절대로 먹으면 안 되는 나무고 善悪を知る木の実は決して食べてはならない木 다른 です。 동산에 있는 나무는 먹어도 되고 안 먹어도 되는 そして 거예요. 他にそのにあるその木は食べても食べなくても良いものです。 그러니까 하와가 エヴァは 아담에게 말씀을 들었는데 アダムから御言葉を聞きましたが、 대충 듣는 거예요. 適当に聞いています。 선악을 알게 하는 나무가 아니고 동산 중앙에 있는 나무인데 善と悪を知る木の実はそれはその中央にあった木ですが、 먹지도 말고 만지지도 말라. 食べてもならない、触れてもいけない。 이게 무슨 말입니까? これはどういうことですか？ 하와가 말씀을 그래 알고 있어요. エヴァはそのように御言葉を知っていました。 만지지도 말라. 食べても触れてもいけない。 그럼 가까이 가면 돼요, 안 돼요? ではそれは近寄っていいんですか？ 가까이 가면 만질 수 있잖아요. 近寄ったら触れるかもしれません。 그래 안 그래요? そうですね。 그러니까 이제 하와가 だからエヴァは 생명나무와 선악을 알게 하는 나무를 命の木と善悪を知る木の実を 여기 창세기가 뭡니까? 선악을 알게 하는 나무고 ここでいるチャンソンが善悪 요 を知る木 성경이 で、 생명나무예요. そしてこの聖書が命の木 자, です。 만지지도 말라 했으니까요. で触れてもいけないと言ったので 가까이 안 가는 거예요. 近寄りません。 아예 생명나무 선악을 아는 나무 옆에 가지를 않아요. もう花からもうその命の善悪を木の実の近寄ることもしません。そうですね。 만지지도 말라고 했으니까 触れてはならない 가까이 と言った 가면 から、 만질 수 있으니까. 近寄ったら触れるかもし 근데 れません。 중요한 건 그 나무 옆에 뭐가 있습니까? 생명나무가 있단 말입니다. で大事なのはその善悪を知る木の実に何がありますか？命の木がありまし 생명나무는요 た。 반드시 먹어야 돼요. 命の木は必ず食べるべきです。 먹으면 생명을 얻어요. 食べれば命を得られます。 예수님을 이야기하죠. イエス様を意味していますね。そうですね。 복음을 받아들이면 영생을 얻어요. 福音を受け入れれば永遠の命を得られます。 근데 선악을 알게 만지지도 말라고 하였느니라고 알고 있으니까 しかし善悪の木の実を食べて触 아예 れてはならないと思っ 생명나무 てるから、 근처도 안 갔다는 これは 이야기예요. つまり命の木の近くにも行かなかったということです。そうですね。 죽을까 하노라. 死ぬかもしれないから死ぬ 아니에요. といけないから。 반드시 죽어요. いいえ、必ず死にます。 그럼 문제는 뭐냐면 問題は何でしょうか？ 우리가 말씀을 하와 같이 아는 거예요. 私たちも御言葉をエヴァのように知っている。 여러분 신앙은 알고 간단해요. 皆さん信仰生活はとても簡単です 말씀을 ね。 듣고 御言葉を聞いて、 그대로 듣고 そのまんま 그 聞い 말씀 て、 따라 발을 내디디면 その御言葉に従って足を踏み出せば 하나님 일합니다. 神様が働かれます。 아멘해요. アーメンと言いまし 이게 ょう。 사실이에요. これが事実です。 자, 예수님이 베드로에게 오라 그랬어요. イエス様はペテロに来いと言われました。 베드로 바보같이. ペテロはバカのように、 베드로요. 나서는 거 되게 좋아하더라. 皆さんペテロはこう聖書を読むと出しゃばるのが大好きです。 형제하면 그런 사람 있잖아요. 兄弟姉妹の中でもそういう人いますよね。 내 앞에 나서가 설치는 사람 있잖아요. い 그죠? つもこの前に出しゃばっている人いま 아무것도 すよ 아닌데 ね。 아는 척하고 잘난 척하고 그죠? もう何でもないことでこの知ってるふり、できてるふり、 그런 사람 있죠, 그죠? そういう人います 베드로 よね。 그런 스타일이에요. ペテロはそういうスタイルです。 유령이다. 幽霊だ。 당연히 그렇게 생각하죠. もちろん 밤중에 そう思いますよ 밤중에 ね。 시커먼 사람이 슉 걸어오니까 真夜中に真っ黒い影がこのゆっくりと歩いてくるから、 유령이다. 幽霊だ。 그렇겠죠, 그죠? そう叫んだでしょ 내니 두려워 말하라. う。私だ、恐れるでない。 예수님 목소리네. あれ、イエス様の声だ。 만일 주시거든 もし主であれば、 나를 무리로 오라고 해보시죠. 私を水の上に来いと言ってみてください。 오라. 来なさい。 오라 겠다 하고 그냥 가는 거예요. 来なさいと言ったと言って彼はただ進み 우리 ました。 이런 거 못 할까요? 皆さん、なぜ私たちはこういうことができないんでしょうか？ 그러면 무리를 걸을 수 있는데. それなら水の上歩けます。 아멘. アーメン。 어려워요? 難しいですか？ 쉽잖아요, 그죠? 簡単ですよね。 옛날에 昔 바보 나라하고 천재 나라가 있었대요. のバカの国と天才の国があったそうです。 바보 나라는 왕부터 무슨까지 전부 바보. バカの国は王様から働き手までみんなバカで、 바보가 어떤 건지 알아요? 皆さんバカとは何か分かりますか？ 바보 형제가 살았어요. バカの兄弟がいたそうです。 동생이 가서
弟が 들으니까 팔은 이렇게 꺾는 건데 腕はこうやって折り曲げるものですが、 이렇게 꺾으면 누가 부러진다 하더래요. こうやって折り曲げたら折れると誰かが言ったというんです。 형, 兄さん兄さん、 사람들이 그러는데 人がそう話してる 팔을 らしいよ。 이렇게 안 하고 이렇게 꺾으면 부러진다 우대와 하는데 사실이야? こうじゃなくてこう曲げたら折れるそうだけど、それ事実？ 몰라. 知らないね。 형, お兄さん 진짜 부러질까? 本当に折れるのかな。 형 팔을 잡았어요. お兄さんの腕、 아파 하지 마. あ痛い痛い、やめろ。 안 굽혀지는데? あれ折れないね。 아프다니까 하지 마. 痛い痛い、やめろ。 또 ポキッ、 부러졌잖아. ああ折れた。 이게 바보예요. これがバカです。 맞죠? そうですね。 요 바보 나라하고 このバカの国と 천재 나라하고 天才の国と、 여느 왕부터 무슨 야 皆さんこの国は王様から働き手までみん 너무 な 지혜로워요. 賢くて 자, 知恵が溢れてま 와 す。 천재 나라가 싸움을 했답니다. そしてバカの国と天才の国が戦 어느 争 나라가 したそうです。 이겼을까요? どちらの国が勝ったでしょうか。 다 알잖아요. みんな話知ってますよね。 그래 반대로 대답해야지. そういう時は反対に答えるんです。 그래 내가 설교하는 맛이 나지. そうしたら説教する味がありますね。 여러분 천재 나라 그래야지. 皆さん大きな声で天才の国と言うべきでした。 바보 나라 그러면 안 ね 되잖아. バカの国、そんな答え方ダメです。 그죠? そうですね。 바보 나라가 이긴대요. バカの国が勝つと。なぜですか。 전부 바보니까. みんなバカだから。 왕도 뭐 작전 이런 걸 몰라. 王様も作戦、そういうものを知りません。 바보니까. バカだから。 쳐들어온다. お、攻めてくるぞ。 싸우자. お、戦おう。 그러니까 전부 바보 싸우자 하고 다 ここ 넘어. でバカはみんな戦おうと言って駆け寄りました。 그죠? そうですね 천재 。 나라는 天才の国は、 자 바보 나라하고 우리가 싸우자. よし、バカの国で戦おう。 왕이 이렇게 하자. 王様がこうこうしよ 왕이시여. 王様。 아래오기 항송하오나. う。恐れ多い言葉でありますが、 이번 전쟁은 그렇게 하면 아니 今回の戦争はそうしてはならないと存じます。 이겨옵니다. こうしてこそ勝つことができましょ 또 옆에서 막 지 의견이 많은 う。 거예요. そしてまた他のところから自分の意見が多いんですね。 싸우자. 戦おう。 왜 싸우는데? なぜ戦うんですか。 어떻게 싸우는데? どうやって戦うんですか。 네. 明日戦っちゃいけないんですか。 전쟁이 진다 하더라고. それで戦争に負けるそうです。 아멘. アーメン。 우리가 바보가 되면 돼. 私たちがバカになればいいです。 그죠? そうですね。 어떤 바보? どんなバカですか。 듣고 聞いて 그대로 そのまんま。 그거 할 수 있죠. それできますね。 재미없어요. 面白くないですね。 그러면 돼요. そうすればいいです。 근데 하와가 보세요. しかしエヴァの場合、 내가 볼 때 아담은요 말씀 정확하게 알아요. 私が思うにはアダムは御言葉正確に知っていま 근데 した。 뱀이 아담을 속일 생각은 아예 안 해요. だからヘビはアダムを騙そうと思いもしません。 아담아, アダム、 하나님이 참으로 너희대로 봉산 모든 나무의 실과를 먹지 말라 하시더냐. 神様が本当にそのねすべての木から食べてはならないとそうおっしゃったのかい。 너 뱀이지. お前ヘビだろ。 내가 뱀이라 이름 준왜 너한테 뱀이라 이름 준줄 알아? どうして俺がお前にヘビという名前をつけたかわかるか。 네가 임마 그렇게 임마 강교해서 그래 붙인 거야. お前がそう狡猾だからだ。どっか行け。 말도 안 되는 소리 하고 있어. 何言ってるんだお前。 그렇죠. そうですね。 아담은 정확하게 말씀을 아니까요. アダムは正確な御言葉を知っているからです。 여러분이요. 皆さん、 새로운 걸 깨달아야 되는 게 아니에요. 新しいことを悟るべきなのではありません。 깨달음이 부족해서 안 되는 게 아니에요. 悟りが足らないからできないではないんですよ。 여러분이 말씀을 대충 아는 거예요. 皆さんは御言葉を適当に知って 그래 います。 말씀을 들어도 여러분 생각을 통해서 듣는 거예요. だから御言葉を聞いても皆さんの考えを通して聞 한 きます 번은 。 내가 성남에 있을 때 설교를 하고요. ある日、ソンナムにいた時に説教をしました。 형제들하고 이렇게 놀다가 それ兄弟たちと一緒に遊んでる中、 어떤 형제가 노트 필기라는 게 펼쳐져 있더라고. ある兄弟のメモしたメモ用紙が開かれてました。 본문 어디? 本文どこどこ、 하철 목사. 八丁牧師 쭉쭉은 어? 書いてあって、 왜 이런 설교했나? あれ私が朝こういう説教したっけ。 이상하다. 나 이런 설교 안 한 것 같은데. あれそういうこういう説教したことないけどね。 뭐 강사가 보면 하철 목사요. の講師の名前見たら八丁牧師。
본문도 내가 읽은 게 맞아. 本文も私が読んだ御言葉で合ってます。 근데 내가 이런 이야기 하나 했는데 이렇게 전 あれ、私こういう話した覚えないんだけどね。 형제 노트를 펼쳤어요. 隣の兄弟のノートも開きました。 형제 또 다르게 적어놨네. この兄弟はまた違うこと言ってます。 야 이거 희한하다. これ不思議だね。 아마 여러분도 그럴 거예요. おそらく皆さんもそうだと思います。 나도 그렇더라고요. 私もそうでした。 말씀을 듣는데 그대로 안 들어요. 御言葉を聞きますが、そのまんま受け入れません。 맞죠? そうですね。 내 생각을 거쳐서 말씀을 들어. 自分の考えを一度返して聞きます。 하와가 지금 그렇게 하고 있는 거예요. 今、エヴァがそうしています。 하나님의 말씀에 神の御言葉で、 그렇죠? そうですね。 동산 중앙에 있는 나무는 園の中央にある木からは 먹지도 말고 食べてはならない 이거 。 맞아요, 그죠? これは合ってます。 만지지도 말로는 지가 섞은 거예요. 触れてはならない。これは彼が勝手に加えたんです。 아, 먹지 마라. 가까이 가도 안 あ、 되겠다. 食べるの、あ、近寄ってもいけないんだな。 이해갑니까? 理解できますか？ 만지지도 말고 触れてもならない。 죽을까 하노라. 死ぬといけないから。 에이, 하나님 우리 얼마나 사랑하시는데. あ、神様は愛していらっしゃる。 만일 죽을지 모르니까 그러지. 何を死ぬんだ？死ぬかもしれないからだ。 이렇게 말씀을 듣는다는 거죠. このように御言葉を聞いています。 그렇게 말씀을 듣도록 사단이 일을 하는 거예요. そしてそう御言葉を聞くように悪魔が働いています。 일본도 귀신 이야기 많죠. 日本にもこの幽霊、悪霊に関する話多いですよね。 캄보디아도 귀신 이야기가 너무 많아요. カンボジアでも幽霊の話が多いです。 귀신 가면 벌써 幽霊と言ったらみんな怖がります。 지금 결혼해가 한국 분당에 살고 있는 자매가 하나 있는데 今結婚して韓国のプンダン教会で生活している 이 姉妹がいま 자매는 すが、 귀신 이야기가 나오면 벌써 뭐 떨어요. この姉妹はもう幽霊の話をしだすともう震え出します。 제 딸이 한 번은 ある日私の娘が、 그런 거 압니까 여러분? 皆さんこういうの知ってますか？ 그 어떤 아이가 창가에 고개를 ある子供がこの窓際にこのようにして顔を出しています。 너무너무 이쁘더래요. すっごく可愛かった。 그래 어떤 남자가 프로포즈를 하러 갔어요. そしてある男性がプロポーズをしに行きました。 너도 프로포즈 압니까? 皆さんプロポーズって知ってますか？ 너도 프로포즈 하고 하는 모양이네. プロポーズと言うみたいですね、日本でも。 그래 창가에다가 너무 예쁜 아가씨가 앉아 있으니까. 窓のところにとても綺麗なお嬢さんがこう座ってるから、 사귀려고 그러는데 お嬢さんと近寄って付き合おうとしたんですね。 이 아가씨가 밑에가 없는 거예요. このお嬢さんは下半身がないんです。 그래 걸어오는데 앞으로 이래가 걸어온다 それ 하면서. でこのようにして前の方に歩いてくると。 그리고 이 자매가 내 딸이 이제 그 장난 내 자매가 막 뒤로 넘어. 娘がその話をしたらその姉妹が後ろにもこう焦げてしまいました。 그걸 나한테 써먹은 거예요, 제 네. 딸이. それを私の娘が私にも話したんです。 아빠 내 따라해 가더라고. お父さん、私の真似してね。 우리 같이 했죠. 맞아, 목 ほんで一緒に向き合ってこのようにしまし 그럼 た。 막 기억하는데 앞으로 오는 거예요. それで話してるうちにこうやって前に近寄ってくるんです 나도 ね。 앞으로 갔죠. 私も前に近寄りました。 딸이 더 놀래갖고. 私の娘がもっと驚い 오이 て、 아빠 이상한 아빠다 막 그래. おい、おかしなお父さんだとやめてと。 귀신 이야기 많이 두려워해요. 幽霊の話、皆さん怖がりますよね。 띠야 귀신은 있잖아요. カンボジアの幽霊はですね、 이빨이 이래 나와 있고요. 歯がこのように出ていて 피를 、 질질질 흘리고요. こう唾を垂らしています。 일본 귀신도 그래요. 日本の幽霊もそうですか？ 나라마다 귀신이 조금 달라요. 그죠? 国ごとに少しずつ違いますよね。 캄보디아 귀신이 엄청 무서워요. カンボジアは幽霊をとっても怖がります。 나도 옛날에 귀신 무서웠거든. 私も以前怖かったんですね。 구원을 딱 받고 나서 でも救われた後、 귀신은 영이라고 배웠어요. 幽霊は霊だと聞きました。 몸이 없다 하더라고. 体がない。 귀신이 하는 일은 뭐냐? 우리 속에 두려운 생각을 엮는 거예요. 幽霊のすることは私たちの中に恐れを入れることです。 맞죠? そうですね。 저 구원받기 전에요. 私は救われる前、 밤에 잠을 자는데 시커먼 놈이 그 개 발 같은 거 있잖아요. 夜寝てる時に黒いやつがカニのハサミのようなもので、 피가 툭툭 흐르는 가위 같은 걸 갖고 내 목에다 갖다 대는 거예요. 後の滴るそのハサミを私の首の方に当てました。 겁이다. 예수 이름으로 물러나. 예수 이름으로. 이렇거든. で怖いからイエスの名によって出てけ出てけイエスの名によって出てけと言いました。 근데 잘 안 물러가더라. なかなか退かないんですね。 구원을 받았어. 救われてはいました。 아하. 귀신은 몸이 없는 영이구나. 悪霊は実体のない霊なんだ。
이놈은 겁주는 것밖에 못하는구나. あこいつはただ怖がらせるだけだ。 그러면 내 목을 쪼는 거예요. 黒いやつが私の首を絞めてくるんですね。 쪼아라, 난 잔다. あほら、絞めてから寝るよ。 좀 더 가쁘더라고. それしばらくして言ってしまいました。 이러면 사탄이 하는 일은 말이에요. 皆さん、サタンがすることはですね、 똑같아요. 同じです。 가룟 유다에게 예수 팔려는 생각 넣었잖아요. イスカリオテユダにイエスを売ろうとする思いを入れました。そうですね。 하바에게도요. 말씀을 들을 때 생각을 잡는 거예요. エヴァにも御言葉を聞くとき、考えを入れます。 먹지도 말고 만지지도 말라. 食べて 아니에요. もならない、触れてもならない。そうではありません。 만져도 돼요. 触れていいんです。 아따 먹지가 생겼네. ああ、いい顔してるね。 이래도 돼. こうしても構いません。 안 먹으면 돼요, 그죠? 食べなければいいんです。 바로 옆에 생명나무 있잖아요. すぐ隣に命の木がありますね。 만지지도 말라 하니까 아예 생명나무에도 안 가더라고. 触れてもならないと思うから、 여러분 이게요 마귀가는 생각이 두려운 거예요. 命の木にも近寄りません。それが悪魔の入れる考えで恐れるべきもの 여러분 です。 마귀는 여러분 속에 생각 넣어요. 悪魔は皆さんの中に考えを 그러니까 入れます。 말씀을 봐야 돼요. だから御言葉を読むべ 말씀 き 뭐라 で 돼 す。 있지? 御言葉に何て書いてある 말씀이 か 안 な 돼 있네. あ、御言葉にそう書かれて 아 ない。 이거 마귀가 나 죽이려고 넣은 あ、 생각이구나. 悪魔が殺すために入れた考えなんだな。 그 생각 넣지만 내가 안 받아들이면 考えを入れますが受け入れなければ 마귀가 내게 더 일을 못해요. 悪魔は私に働けません。 그죠? そうですね。 자 가론 유다에게 イスカリオテユダに 처음에 생각을 넣어요. 그죠? 初め考えを入れました。 생각을 자기 걸로 받아들이고 가지고 その考えを自分のものとして 그 受け入 생각을 れて、 따라 そしてそ 나가니까 の考えについていっているうち 좀 に 이따 어떻게 마귀가 들어가요. しばらくして悪魔が入りました。 그쵸? そうですね。 마귀가 들어가고 나니까 이제 그때부터는 유다가 자기 의지로 뭘 못하는 거예요. 悪魔が入るとその時からユダは自分の意思でことができなくなります。皆さ 여러분 아셔야 해요. ん知るべきです。 이 예배당 안에 마귀 있어요. この礼拝の中にたくさんいます。 마귀가 뭘 하는 게 아닙니까? 悪魔が何をしているか 생각을 넣어요. 考えを入れます。 여러분이 볼 때 올바른 생각이에요. 皆さんが思う時それは正しい思いです。 땅한 생각이에요. ふさわしい思いです。 그런데 말씀하고는 안 맞아요. けれどもそれは御言葉とは合いません。 마귀가 제일 두려워하는 게 뭐냐면 悪魔が最も恐れるものは何 우리가 か。 말씀 듣고 그대로 따라하는 거예요. 私たちが御言葉を聞いてそのまんま従うことです。 그러면 마귀는 알거든. すると悪魔は分かってます。 우리가 말씀을 듣고 그대로 말씀을 따라 나가면 하나님이 일한다는 걸 알기 때문에 御言葉を聞いてそのまま従えば神が働くことを悪魔は分かっているから、 여러분은 안 믿어도 마귀는 믿어요. 皆さんは信じなくても悪魔は信じています。 여러분이 말씀 따라 말씀 듣고 그대로 하나님 일하신다는 걸 여러분은 안 믿어도 마귀는 믿고 있단 말이에요. 御言葉に従って踏み出せば働くことを皆さんは信じていなくても悪魔は信じています。 그럼 어쨌든지 여러분이 말씀을 못 듣도록 만드는 거예요. だからとにかく皆さんが御言葉を聞けなくさせます。 말씀 들을 때 생각을 넣어요. 御言葉を聞くとき考えを入れて 그대로 못 듣게 만들어요. その通りに聞けなくさせます。 가라. 行きなさい。 아멘. アーメン。 가면 돼요. 行けばいいです。 하나님 일해요. 神様働きます。 스톱. ストップ。はい。 뒤로 돌아. ね、右向け右。で、前に進め。 하면 된다니까. これさえすればいいんです。 난 이렇게 해봤어요. 私はこれしたことあります。 하나님 날도 없더라고요. また神様が助けてくださいました。 앞으로 죽어갈 때 ね、妻ががんによって死にかかっている時に 하나님 말씀 그대로 듣고 나가봤어. 先生の御言葉を聞いてそのまま進んでみました。 아내가 살더라고요. 妻が生きたんです 진짜예요 。これ本当です。 내가 2010년 월드 캠프를 처음 시작했는데 2010年に初めてワールドキャンプを始めました。 목사님 은혜를 입어서 내 아내가 암에서 나왔어. 先生の恵みで妻ががんから治った。 목사님도 은혜 입어서 우리 딸이 이번에 결혼을 해. そして先生の恵みで娘が今回結婚する。 나 목사님 좀 기쁘게 해드리고 싶다. あ、先生を少し喜ばせたいな。 하나님의 종 기쁘게 해드리고 싶다. 神のしもべ喜ばせたいな。 목사님 저렇게 젊은 사람에게 복음 전하고 싶어 하시는. 先生はあんなに若者に福音を伝えたがっている。 2009년도에 10개국 월드 캠프를 했어요. 2009 3분 年には 남았습니다. 10カ国でワールドキャンプを行いました。あと3 2010년 カ国。 30개국 월드 캠프 한다 하더라고. そして翌年30カ国ですると。 하나님 저 목사님을 기쁘게 해드리고 싶은데 神様が先生喜ばせたいです。 1000명 모일 수 있는 홀만 있으면 월드 캠프 하랍니다. 1000に集まれるホールさえあれば行います。 그래가 캠프가 시작됐어. それでキャンプが始まりました。
2000년 캠프 안 했으면 우리 캄보디아 교회 어떻게 될 뻔했노? 2010年していなかったらカンボジア教会どうなってたかなと思いま 제 す。 손자들요 私の孫たち、 고등학교까지 전부 장학생이에요. ね、この高校生になればでみんな小学生です。 LT 유치원서부터 고등학교까지 장학생이에요. ベルティのところで幼稚園から高校になればねみんな小 월드 学生 캠프 を、 하면서 알게 되신 분이에요. ね、それはワールドキャンプを通して知った方を通してそうなりました。 부스러기 갖고도 우리 손자들 전부 이제 공짜로 다녀요. でそして全部小さい子供たちも無料で通ってます。 여러분, 皆さん、 여러분 착한 사람 돼야 되는 거 皆 아닙니까? さんいい人になるべきではありません。 성경 많이 하는 사람이 돼야 되는 거 聖書 아닙니까? をたくさん知る人になるべきでもありません。 지금 교회가 하는 말씀 그대로 따라 보십시오. 今教会が話すその言葉通りに従ってみてください。 하나님 돕습니다. 神様は働かれます。 역사하십니다. 助けてくださいます。 아멘 되십니까? アーメンできますか？ 이거 절대로 어려운 거 아닙니다. これ決して 근데 難しい 마귀가 ことではあ 우리를 りません。 자꾸 교만하게 만들어 가지고 しかし悪魔はひたすら私たちを高慢になら 내 せて 생각이 더 옳아 보이고 自分の思いの方がより正しいように思えて 목사님 말대로 하면 망할 것 같고 先生の言葉に従ったら滅びそうに思えて 그 생각을 넣습니다. その思いを入れます。 그래서 말씀을 못 따라하게 만드는 それで御言葉に従えなくさせます。 여기까지만 이야기합시다. ここまで話したいと思います。 기도하겠습니다. 오늘 하나님 이다시마스. 고맙습니다. そしたら神様感謝いたします。 창세기 3장에서 創世記3章で 뱀은 하와에게 생각을 넣었습니다. 蛇はエヴァに思いを入れました。 뱀이 하와가 생각을 따라간다는 사실을 아누고 蛇はエヴァが考えに従っている事実を知って 말씀과 전혀 반대는 결코 죽지 아니한다는 이야기를 했습니다. 御言葉と正反対である決して死なない思いを入れました。 거룩하신 주님, 聖なる主よ、 사단은 지금도 우리에 이렇게 역사하신 줄은 압니다. サタンはいまだに私たちにそう働いています。 우리에게 말씀해 주시고 私たちに語りかけ、 우리가 그 말씀을 그대로 듣게 하시고 その御言葉をそのまま聞かせ、 말씀을 따르게 하셔서 御言葉に従わせてください。 주님이 우리 가운데 일하시기를 바랍니다. 主がこの間で働かれることを願います。 예수님 우리를 사랑하셨습니다. イエス様は私たちを愛されました。 일본 땅에 누구보다 먼저 우리를 구원해 주셨습니다. 日本の地で誰よりも先に私たちをお救いになりました。 일본의 영혼들을 구원하는 이 일에 우리를 쓰시려고 日本で人々を救うことに私たちを用いるため、 하나님 우리를 사용하시옵소서. 主よどうか私たちを使ってください。 우리가 우리 생각을 버리고 주의 말씀을 따르겠습니다. 私たちの思いをして主の御言葉に従います。 역사해 주옵소서. 働いてください。 예수님의 이름으로 기도드렸습니다. イエス様の皆によってお祈りいたします。 아멘. アーメン 고맙습니다. ありがとうございます。